べ、今日1日2食食っちゃったら太るかな。なんか里芋の似たやつらしいです。あと酒茶漬けみたいです。まあ黒ウーロンでね、ちょっとごまかすんで。ん？意外と美味しいな。塩っ気がある。ちょっと程よくしょっぱくて意外と美味しいところ。あ、フワデンリーシャドウ。あー、もう終わった。もう終わったよ。もう詰んだ、終わった。もうアイテムでも稼げないし、ナイスでも稼げなかったらもう終わりだよ、俺もう。あー、詰んだ、終わった。ちょっと、ウワッチの運営、俺に金投げろや、マジでよ。よく言うじゃん、運営が金投げてるとかっつって。運営が本当に金投げることがあるんだったら、俺に投げろよ、マジでよ。まあ、絶対俺でも運営が投げてるってこと、俺絶対ないと思うけどね。みんな言ってる人いるけど。もう俺、ウワッチやめるからな、こんな稼げなかったら。運営に言っとくけど。ふわっちの運営が本当に金投げてるんだったらみんなが言うようにね。俺もこれ以上稼げなかったらマジでふわっちやめるがんの俺。僕がどれだけこのクソサイトに今まで貢献してきたことか。こんな稼げなかった僕を見放すんだったら僕はもうこのクソサイトやめますね。あー、終わった。もうこんな稼げないとかもうダメでしょ、これもう無理だよ。こんなクソされたって意味ねえもん。体調悪くないです。ファンタ投げろって。いや、ファンタとか少なすぎるでしょうね。だって、ファンタを運営が投げても、俺に5000円だよ。うん。運営は別にだって、1万投げなくても5000円で大丈夫でしょ。だって、運営の取り分が半分あるわけで、そこの取り分がなくなるわけだから、取り分っていうか。ね。普通の人が課金したら1万で、5000円しか還元されないんだけど、運営は5000円還元したら5000円来るんだから俺に。
それ考えたら花火1000発ぐらいもらわないともう俺は嫌だ。運営がいるんだったら、ね、花火今1000発ぐらいもらわないと。1000発で50万でしょ、俺。今までの貢献度とか考えたら、1000発ぐらいもらわないともう嫌になってきた、俺は。いや、ファンタとか舐めてるでしょ、マジ。1000発ぐらいないと無理でしょ。うん、あ、カレーライスさんバーガー出す。考えらんねえ、マジ。ファンタとかじゃ許さないよ、マジ、本当に。僕の今までの貢献度を見て、運営が、じゃあ、ファンタとかそう、10発とかさ、俺マジでね、舐めてんのって言いたくなるよ、それは、本当に。あ、セッキーさん、不和作者です。1000発はもらわないと納得できないです。ホスト系すら切られてる。いや、切られてんじゃないよ、あれは。で、あれは運営が投げてるって言うけど、あれ絶対運営投げてないって。なんで運営がホスト系にここぞと投げてんの、ありえないだろ。うん。単に実力不足。実力じゃねえんだよ、これはね。ガフアジェニキさんの。あのね、何回も言うけど、投げ銭は実力じゃないの。ね、配信者の実力じゃないんです。あ、カレーライスさんバーガーです。投げ銭イコールさ、実力だったらさ、どんだけかそっててもさ、一人の人にバグ投げされる人が、じゃあ何、めちゃくちゃ実力あるってこと、そんだけ。ありえないだろ、その理論はねえんだよ、崩壊してんだよ、もう。うん。